ああ、これは現実だ。面が邪魔だ。おじい様、おじい様、おじい様。またお会いできるなんて夢にも思いませんでした。待て。立ち話もなんだ。そこに座ろう。はい。よっこらしょっと。黒影おじいちゃんの隣通った。ダメですよ。そこはわしです。じゃあこっち側は我が。もう、じゃあ私は後ろからしがみつく。ヤミちゃん、そんなとこ座ったら黒影おじいちゃんは前が見えないよ。あ、私としたことが。いいんだ、最高の眺めじゃないか。世界に戻るのだ。せっかく会えたのに、またお別れをするなんて。こんなところでのんびり過ごすためにお前たちは忍びになったのか。お前たちと暮らせたおかげで俺の人生は最後に救われた。ただほんの少しだけ心残りだったのは、お前たちが一人前の忍びになるところが見れなかったことだ。それさえ叶えば俺は笑顔でいける。どこまで腕を上げたか俺に見せてくれ。さあ行け、俺の孫たちよ。さあ
ただ進みましょう。おじい様の笑顔のために。神楽千年祭執行部の皆さん、お相手をお願いしてもよろしいですか。ユミちゃん、忍びの盆踊りをやる気になってくれたんですね。いいえ、本音を申しますと、櫓など壊したくはありません。私はいつまでも黒影おじい様と一緒にいたい。ですが、忍びの盆踊りで勝利してしまえば元の世界に戻ることになります。もう火事にこきでいるんすか。大した自信っすよ、本当。ええ、おじい様が望むのなら私はそれを成し遂げるの。おじい様、おじい様って、これまた立派なおじいちゃん子ですね。もうおむつは取れたんでちゅか。おしゃべりはもうよろしいですか。よろしければさっさと始めましょう。へえ、なんか雰囲気変わったね。これが月仙リーダーの本気ってわけ。そうじゃ、わしらは黒影様の思いに応えたい。黒影様は私たちが立派な善人であることを望んでるもんね。ああ、この世界で安穏として生きるという選択を許してはくれないのだ。だから辛くても戦うよ。うわー、激アツな展開じゃないっすか。うちは今猛烈に感動してるんす。花火お姉ちゃん、敵に感動しないでよ。そんなの無理っすよ、カフルちゃん。人を感動させるのに敵とか味方とか関係ないっす。わかったいいから早く涙を拭きな。ついでに鼻水もね。たっくん、ほら、拭くものがないなら私の服を使いな。やれやれ、殿下、人前で服を脱ぐのはほどほどにしな。恥じらいあってこその乙女だよ。それにしてもユミ、黒影はお前たちをいい忍びに鍛えたようじゃな。黒影おじい様、よくご存知なのですか。ああ、半蔵ともども腐れんじゃ。そうですか。ならば余計に全力で行かせてもらいます。言うね。決戦のみんな、戦う気になったんだね。ちょっと影から見させてもらおう。
邪魔をするのは一番私。Come on.
このまま戦いを続けていけば忍びの盆踊りは終わり、黒影様とも。わしもっていうか、せっかく会えたのにどうしてまた別れなくちゃいけないのよ。意味不明だけど、ひどすぎるよ。皆さん、さあ涙を拭いて、おじい様の前で泣き顔は禁物です。で勝利を報告しましょう。ユミちゃんたち、黒影さんのことを心から大事に思っているんだね。なんだろう、偵察に来たのに涙が出てきちゃうよ。どうした涼希。私は死んじゃった方だから、残された方の気持ちってよくわからなかったんです。でも今のユミちゃんたちを見て、あ、私やっぱり死にたくなかったです。リョウビちゃんとリョウナちゃんをあんな気持ちにさせたくなかった。すまないね、お前みたいな若者を死なせてこんな年寄りが長生きしちまった。あ、ごめんなさい、変なことを言ってしまいまして。でもその償いはきっちりするつもりじゃよ。はい、私も精一杯お手伝いさせてもらいます。リョウビちゃんとリョウナちゃんだけじゃなく、この世界を救う若い忍びたちのために。させていただきます。